どうですの？これであなたたちには私の助けが必要ってことがよくわかったんじゃございませんこと？結構です。え？あなたみたいに無駄な戦闘を仕掛けるような人と一緒じゃ、とてもやっていけません。そうですよね、隊長。まあ、そうだな。というわけで、お引き取りください。なぜですの？どうしてですの？私さえいれば。だって、楽したいもの。わかりましたわ。帰ればよろしいんですわね。そういうことです。じゃあ、お代をいただきますわ。え？手伝い料として、そうですわね。1億ゴールドで手を打って差し上げますわ。ちょっと、あんたが勝手に攻撃を仕掛けておいて。だって、私は民間人、あなたたちは軍人。理由はどうあれ、民間人の私を戦わせたんですから、いただくものはいただきますわ。払えるわけないでしょ、そんな額。じゃあ、お役人さんに訴えて差し上げるだけですわ。まあ、辛ければローンを組んで差し上げても。軍属として扱う。やだ！隊長！そんなお金ないじゃないか。私は反対だかんね！絶対に嫌！お金払うくらいなら、ただで戦力になってもらう方が得だし。それはそうですが。その方がいいと思います。ほら、ティアも賛成だって。ただで魔法を教えてもらいます。じゃあ、よろしいですのね。よろしいよ。おお、これで決まりですわ。私が加わったからには3日でエリート部隊にしてみせますわ。よろしくお願いします。隊長のバカ。さ、そうと決まればお仕事ですわよ。お仕事。はいです。もう、いや。たく、敵の大将がガキかいな。殺すな、殺しなさい。あんな、ジョーちゃん、お子様が殺せなんて言うもんちゃうで。私は子供なんかじゃ。ガヤス。よ、ジュディ、お勤めご苦労さん。相変わらずだね。ひとまずこいつは引き渡すよ。これがエルラン法か。エルラン法。こんなもんに頼らなあかんてな。だけど、それだけ苦しいのも事実だしね。俺はスカーマン。好き嫌いで戦術を選べるほどの余裕はないよ。そら分かってるけどな、やっぱり。さてと、そろそろ出発を。なんや、もう行くんか。パーッと宿題でも。遠慮しておくよ、まだ作戦は終わってないからね。さようか。ほな、帰ってくるまで待っとこうかな。飲みたいなら飲めばいいじゃないか。野郎ばっかで飲んでも面白ないがな。いや、待てよ、この嬢ちゃんに酌してもらうって。でも誰がそんなこと。冗談や冗談、そんなおっかない顔しなさんな。じゃあ、私は行かせてもらうよ。あ、頼んだね。分かってるよ。でも押さえとく必要なんてあるのか。こいつ全然抵抗しないじゃないか。おい、どうした。何しとんねん。早よ、死体片付けや。
移動は言わんで。はい。大丈夫やったか、ジョジョ。アホどもがしょうもないことしたな。謝るわ。何かご用ですか。何って。まだ飯食わんかったって聞いたさかいな。それで心配になってきたんや。ちゃんと食わな死んでまうで。敵の施しを受けるくらいなら死んだ方がマシです。ああもう死ぬ死ぬうるさいやっちゃな。これやからお前らのことつかんねん。あなたに好かれようなんて思ってません。一生男でけへんで。冗談や冗談。とにかく食うもは食うとかなあかんで。けな、お世話です。あんな、ジョーちゃんに死なれたら困んの、俺ら。困る。一回しか言わんからな、よう聞けよ。なんであの時、お前らごと基地を吹き飛ばさんかったと思う。それは…お前らの仲間をおびき出すためや。俺らの領地に入り込んでる連中をな。その帰路に伏兵を。結構考えええやないか。そういうこっちゃ。それと私に何の関係が。ジョーちゃんの役目はその後や。この作戦が成功したらインジェラの勢力は激減することになる。そないなったらこっちのもんや。俺らの有利なように和睦を申し込んで終わりや。ジョーちゃんにはその使者をやってもらわなあかんねん。戦争をやめるって言うんですか。そういうこっちゃ。これでわかったやろ。わかったらちゃんと飯食っといてや。おはよう。誰もいないのか。仕方ないな。おい、セシル、いるか？いないのかな？空いてる。入る。ご用ですの。何をしてる。あー、隊長さんです。何って、この子に悪魔を呼び出してほしいって言われたから今から呼んであげるところですわ。悪魔を。はいです。悪魔さんを呼び出して魔法を使えるようにしてもらうんです。いや、いい。楽しいですよ。いいって言ったらいい。そうですか。ゆいさん。ん？むちゃくちゃ邪魔ですわ。そうか。さっさと出て行ってくださいませんこと。ああ、じゃあな、ティア、頑張れよ。はいです。あら？あっちゃー！
ティア、早く食べなさい。ちょっと待ってください。ほんとトロイコですわね。いいじゃないか、飯くらいゆっくり食わせてやったら。出発時刻遅れているんですが。それはそれ、これはこれ。いや、ゆっくり食べたらいいからな。はいです。たく、あれ、誰か来たのかな。アリア、何でしょうか。見ておいで。どうして私は。だってティアがゆっくり食べれないだろ。わかりました。ボルボレードが落ちた。はい、被害は。第三生部隊が消滅。消滅。はい、敵の新兵器により基地ごと。セリア様もまた。そうか、セリアが。隊長、シルエラさんは。シルエラさんも死んじゃったの。生死は不明です。ただ退却してきた兵によれば敵軍に囚われたとのこと。そうか。ともかく第七生部隊は急ぎエイセンに向かいとのご命令でございます。エイセンってどこですか。ボルボレーダの後方よ。すでにウロ軍、サロ軍も交代を始めております。お急ぎを。わかった、ハンナ。はい。この人を寝室にお連れしろ。うん。私は休んでいる暇は。エイセンまでなら俺たちだけで行けるよ。道案内はいらない、今は休め。それに伝言も頼みたいしな。わかりました。じゃあこっちだよ。隊長、エイセンで邪神軍を迎え撃つつもりなのでしょうか。多分な。それより早く準備しろよ。あら、急ぐことございませんが。ウロ軍とサロ軍とやらを呼び戻してらっしゃるんじゃございませんよ。ああ、あいつらが戻れば止められるよ。だったら。ただし、たどり着ければの話だ。連中が。はい、我々が留守の間にエイセンへ向けて進発したそうです。エイセンか。いかがなさいますか、ソミア様。こっちは牙だよ。それでは。お前たちだって今の暮らしは嫌いじゃないだろ。はい。だったら今まで通りにするさ。そんなことできるわけないでしょうが。だったら胸口叩いてないで歩いたら。あら、騎馬隊。ソミヤさんだ。遅かったね。先回り。見送りに来てくれたんだ。ありがとうございます。ほんと、あんたらと話してるとやる気がそがれるよ。何のですか。何って聞かれてもね。なんて答えたらいいと思う。さあ。ま、そこのお偉い騎士さんに聞きなよ。隊長。ソミア、道を開けろ。嫌だと言ったら。なら仕方ないか。先に剣を抜いたのはあんたらだからね。え、え、
どうしてこんなこと。別に、ただあんたたちに衛星に行かれたら困るだけだよ。妙な報告されたらあたいらの居場所がなくなるんでね。報告って何を。へえ、聞いてないんだ。ちょっとまずいとこ見られちゃったもんだからさ、あんたんとこの隊長に。隊長が覗きをしたんですか。そういうわけで、あんたらには恨みはないけど、ちょっとあるか。まあいいや、とにかくその首もらうよ。行くぞ。行くぞ。やっと私の番ですわ。行くです。
番ですわ。とどめーですわ、なかなかやるじゃん。行くぞ。こう。行くです。さっきから死にな。許せませんわ。やっと私の番ですわ。とどめーですわ。行くぞ。
てね。なかなかやるじゃん。行くぞ。
んですわ。行くぞ。やっと私の番ですわ。とどめですわ。ハンナ、行きまーす。行くぞ。こう。